春で中国で春饼という食べ物を食べます。それ中に挟む、具今紹介します。これ鶏肉です。あの北京ダック風に春饼の中に挟んでぐるぐる巻いて食べます。あとこれはじゃがいもと人参の炒め物、細長くて巻きやすいです。これはもやしと油揚げ、ちくわ一緒に、あと春雨も入れます。一緒に炒めます。使うものは醤油、お酢、塩、コショウ、油、あとこれはネギとか調味料ですよね。あと作るときは説明します。今もやしの炒め物を作りますね。材料はもやし、さっき言ったのね、もうお話も大丈夫ですよね。あとは春雨だけ今切って用意しました。はい、これ調味料です。はい、じゃあ油入れます。油なんでも大丈夫です。はい、入れる前、醤油とかね、お酢入れる方も多いと思います。ただ私今日はもやしの場合は先に入れない。もやしね、塩分に入るとちょっとね、しっかりの食感に失ってしまうので、それにしっかり油をコーティングしてから味付けしましょう。食べ物はやっぱり大事ですよね。せっかくもやしね、シャキシャキなので、シャキシャキのまま食べたいですよね。はい、じゃあコーティング入れます。それから油揚げと加えます。あと春雨を入れます。春雨ね、煮物とスープだけじゃなくて炒め物とかね、美味しいですよ。餃子に入れる人もいます。餃子に入れる時もね、ちょっと細かく刻んで入れる。これね、とてもね、美味しいですよ。今度紹介しますね。大根と玉ねぎと、あとそのもやし、もやしじゃなくてごめんなさい、春雨。あ、今弱かったね。今早めの段階で強めにします。もやし入れたらもう強めで炒めてください。どっちも、人の足も行けないので大丈夫です。最後に、お酢を入れます。水の方は結構入ってますので、お酢飲みで。
しいので、はい、できました。とてもいい香りですよ。後で試食しますね。こういう感じです。春雨もいい色につけましたね。はい、以上です。